これを、勉強して、現場に出ると、怪我、事故等が少なくて済む。逆にこれは1回見て現場に行っただけではダメで、現場に出てちょっとヒヤッとするというような経験も実際すると思います。で、現場に出る教科書をもう一回見直す、現場に出る教科書を見直す、そういうふうにしながら何をすると危険なのか、逆に安全確保をするには、どうしたらいいのかということをですね、学ぶための教科書ですから、ぜひですね、しっかり学んでいただければなと思います。笛をつけておきます。森の中に入るとですね、声が通らないので、笛で合図をします。で、合図もですね、班の中で、そのグループの中で決めておきます。これ、鉄骨ですね。手首からチェーンソーの木くずが範囲になるように、します。で、どうしてそんなにしっかりするかというと、山に漆とか生えてますよね。で、漆を切るとチェーンソーの刃というのは背中から腹にこういうふうな回転をします。で、普通切るのはこう切りますから、木くずがですね、自分のところ返ってきますね。で、この袖のところとかここから入ると大変です。で、特にツタウリシがですね、大変なことになりまして、私2回ほどやられたことありますが、じわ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 毎日毎日広がっていきます。毎日毎日1ヶ月ぐらいかかって広がって